たしますので、足元、黄色い点字ロックの後ろでお待ちください。列車到着後、19時13分の発車まで、しばらくお待ちください。また、列車発車の際、皆様、写真撮影をされていただく様、足元、黄色い点字ロックの後ろから撮影をお願いいたします。ご協力お願いします。